こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座の番外編として、今日はズーム講座のご紹介をしたいと思います。取り上げるメレはアロハのレナ・マシャドさんの代表曲ですけれども、まずレナ・マシャドというシンガーがどんな人物だったのか、そのあたりからお話ししてみたいと思います。この方ですね。ソングバード・オブ・ハワイと呼ばれたレナ・マシャド。1903年生まれなんですね。で、まだ10代だった頃に彼女の声をたまたま耳にしたラジオ局の局長がですね、彼女の歌声に感動してすぐにラジオ局に連れて行って、まさかの生放送で初出演という、それがきっかけになって、まだ、10代ですから学生だったんですけれども、もうすぐに学校もやめてですね、音楽の道に入ったっていう、そんな方なんですね。で、ソングバード、女性の、形容としては可愛らしいニックネームなんですけども、学校に生えてたマンゴーの木に、彼女が登ってですね、フルーツを取りながら歌ってたと。なんかその木に止まってるね、可愛らしい小鳥みたいな、なんかそんなイメージだったのかなと思うんですけれども、これは10代の頃のレナ・マシャドです。可愛らしいですよね。で、これは、そう向かって左から2人目がレナ・マシャドですけれども、霊をいっぱいかけられて、これは港でですね、これからメインランド、米国に渡るっていう時にも見送られてる時の写真なんですね。当時は船でメインランドに渡るということで、旅をするだけでも時間がかかるんですけれど、レナ・マシャド、売れっ子のシンガーだったので、米国に渡って、演奏旅行が長い時で1年とか、なんかそういうこともあったようなんですね。そういう状況で、パートナーだったルチアーノ・マシャド、彼女が、レナ・マシャドが演奏旅行で家を空けてる間は、子供の面倒とかですね、家のことを全て彼が取り仕切ってたようなんですけれども、長いその演奏旅行の合間にですね、電話をかけて、お互いの近況を報告し合うというか、で寂しいですよね。その時の電話の様子を歌ってるのがアロハノーだったりします。この写真のレナ・マシャドがちょうどそのアロハノーの頃の彼女みたいですね。これは晩年のレナ・マシャドです。少し教材を見ていただこうと思います。アロハノーは、このアロハノーの言葉がどんなふうに使われているかっていうのは重要だと思うんですけれども、そのあたりを会話で、アロハノーってこんなふうに使われるんですよっていう会話を例に挙げて説明まずしたいなと思っています。と文法の話をして、で、歌詞をたどりながら、ハワイ語の細かいところを見ていくと、その彼女の深いため息というかですね、電話口でも思わず泣きそうになるような、そんな気持ちで歌ってたんじゃないかなと思うんですけど、その気持ちのひだみたいなのがですね、歌詞から伝わってくるっていう、そのあたりをじっくり読みたいなと思っています。よかったらご参加いただけたら
嬉しいです。よろしくお願いします。